膜を硬化した原発は原膜透過から79年は過ぎても謝罪や賠償を行っておりません。良識ある広島市民の皆さん、またご当地ご通行中の皆さん、広島市はその過ちとは原膜投下、核兵器を使用したのは人類全体が犯した罪との見解を発表していますが、原爆を投下したのは決して人類全体ではなく、過ちを犯すのは誰もなく全体がいる。